えたえごすよ、ちょうがなびら。ちょうや、年月の6日火曜日。旧暦では12月の21日。はい、とっても寒い冬になってますね。もうちびその時は、まあ一応寒いかね、ぐらいだったんですけどね。それ終わってから、ちょっと暖かくなったかなと思ったら急にね、この寒気の冷え込みで、お昼今ティダークワンクワンしてきましたよ。ここね、見上げるソロこの FM 小座のスタジオからなんだけど、風がとっても冷たいさね。オートバイで郵便配達ねしていらっしゃる皆さんも手が冷たいはずね。ありがとうございます。ここね、 FM 小座さんにもね、今ね郵便物届けてくださっていますけど、こんな風に外でお仕事をしていらっしゃる皆さんは特にね、寒いですから、寒いとこの手先もねちょっと赤切れしたりして痛かったりね、怪我もしやすくなります。でまたちょっと骨もねちょっとキシキシしちゃってちょっと転びやすくなったりしますので、関節曲げ伸ばししながらちょっとね時々リラックスタイムも入れながら頑張っていきましょうね。風邪ひいてないですか皆さん。ちょっとね先週ね、マキママ秋雨よ、いきなりダウン相談ね、だけども一日で回復させましたよ。だからやっぱり休養もね、ここで取らんといけんねっていう時にちゃんとやっとかないといけないかもしれませんね。さあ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 、元気に今週昼ラジ火曜日始めてまいりましょうかね。ダメごめよたさることよ。石底巻きのユンタクランチボックス。改めまして皆さんこんにちは、マーキーママヤビン。皆さん、一月のね最後の週お会いできなかったから、今日とっても楽しみに化粧も濃くしてきたようだ。ツイキャスストリームの皆さんは見れるかねって嘘ばっかりついているねマーキーママですけどね、いつもより薄いぐらいさね。でも今はナチュラルメイクがねいいっていうことですから、あんまり塗らないようにしたいなと思っていますよ。先日ねちょっと片付けをしていたら21年前の結婚式の写真が出てきたんですね。娘と見ていたら厚化粧って言われましたね。あの頃はそうなのよって言いながらね、皆さんも時々思い見返してみてはいかがですか。厚化粧が懐かしいなって感じですけど、平野ノラさんまではいかなかったけどね、まあまあなんか塗ってるよねっていう感じではございましたが、そして頭のねヘアスタイルもねすんごいモリモリなの。ちょっと背を高くすっきり見せようっていうことでお願いをしていたんですね、ヘアメイクさんに、この衣装担当の方に。そしたら思っていた以上に頭をモリモリにされてあの頃いろんなねところでラジオ局とかテレビ局でお世話になっていたんですが、 RBC のアナウンサーさんね、男性はアナウンサー、若手のアナウンサーさんがいらしたんですけど、マキちゃん頭盛りすぎだよって総礼辞ね、お見送りの際に言われまして、やっぱりって思ったのを今言わんでと思いながらお見送りね手を振りましたが、頭が最後まで崩れ落ちてこなくてよかったなと思っていますが、まあどんな話になってんのかね、オープニングからね。さあ昼ラジ火曜日、巻きママこと石底巻きのユンタクランチボックス、 FM 小座のスタジオから、 FM 小座、 FM ギノワン、 FM 那覇とラジオ局3局同時生放送でお届けいたします。クリカラン大体ね定義よ、53分から55分ぐらいというところでね、皆さんとご一緒したいと思います。そしてツイキャスユーストリームね、何か作業をなさりながらとか、このラジオの曲の地域ではちょっと聞けないよっていう方はツイキャスユーストリーム、それからリスンラジオギノワンセレクトしてね、聞いていただくこともできます。こちらはちょっと音楽は、CM などは、全体聞こえないんですが、リスンラジオだと全曲ね生放送スタイルで聞けるということですから、いろんなスタイルで皆さんが参加しやすい形でねご一緒いただければなと思います。一人喋り一人無理だからさ、皆さんと一緒にねなんかご一緒して
もらってるなっていう感じをちょっとだけでも頂戴しながら一緒に進めていければなと思います。さあニンゴチ、明日まで寒いらしいね。この寒気やばいよね。クンジャンでは昨日午後10時の観測で 7.2 度だったかな。で南城市ね、南だから暖かいんじゃないって、沖縄はそんなに変わりませんから、まあ、縦に長いとは言ってもね、8. 何度までとか、と久米島も9度ちょっとだったでしょ。10度を、ま、下回っているっていうのなかなかないですよね。でも私が高校生だった頃30ちょい前ぐらいっていうのはとっても寒かったんですよね。雪でも降るのかなって思うぐらいにすごく寒くて、もう厚手の革のなんかブルゾンとか着たり、あとハイソックスだったり、もうぐるぐる巻きしたりとかだったので、なんだかね、もちろん温暖化とかいろいろ地球の自然の変化もありつつも、なんかこうやってぐるぐる回っていたりもするのかな、それだといいなって思ったりもするんですけど、あんまり寒すぎるとね、もう世界的に寒気がね、いろんなことを邪魔しているみたいなので心配ですよね。あとね、ちょっとオープニングちょっと長くなってるけど、今日時間ないのよ、いろいろやることがあってね。なんだけど乾燥注意報も出てますでしょ。もうこれは風邪ひいたりとか、気管支とかね、弱い方とか、もう私とかもそうなんだけど、すぐに影響を受けちゃうんですが、あと火事ちょっとご注意ください。年明けからね、いろいろと大きな火事が沖縄県内でもこの寒さと、ね、乾燥で起こっていますが、私は那覇市内に住んでいるんですが、境町の近くあたりにねいるんですけれども、もう夜中1時ですよ。1時にパッと目が覚めたら、うちの家族がちょっと小学校の裏手の方で大きな火が上がってるよって、煙ももくもく、ものすごいお月様がちょうどその上に見えてたんですけど、その下にもう赤々ともう火事の模様様子がね見えたんですね。そこからもう寝られなくなっちゃって、結構こう燃え広がってね、ちょっと炎焼してるなっていうところ、今日その前をちょっと通ったんですが、まだね警察の方とかいらしていて、多分ね、怪我人はもしかしたらいらしたのかもしれませんけど、大きなことにはなっていないのかなとは思うんで、どうなんだろうね。ちょっとまだニュースとか新聞とかには出ていなかったのであれなんですが、やっぱり炎症すぐしちゃいますよね。で住宅密集地のところだと本当に怖いですから。であと風も強いです、沖縄ね、ありますので、まあ、全国各地そうですが、特に沖縄この乾燥にね、寒さと乾燥にあまり慣れていないので、この暖房器具も使ってると思います。エアコンじゃなくて寝床のそばに置いてあるこのね、ヒーターですとか、今いろんなタイプのものがありますが、安全に装備されているものでもやはり長時間ちょっとね布が当たっていたりとかしますと危なくなってしまいますのでね、気をつけたいですよね。さあちょっとオープニング長くなってしまいましたが、まずは一曲お届けしてからメールアドレスねでご紹介してリスナープレゼントも募ってまいりたいと思います。さあ昼ラジ火曜日はね、マキママが今聞きたいアーティストナンバーからお届けしているんですが、今週は1月31日にリリースされたばかりで話題になっているこちらのアルバム、すごい50何曲入ってたかな、聖子松田スイートデイズから3曲お届けします。2曲かもしれん、こんな感じだとどんなかな。でも短いんだよね、昔の歌謡曲ってね、まあ、素晴らしい曲が多すぎてね、選ぶの時間かかりました。もう30分ぐらい、もういろんな曲聴いてどうしようかなどうしようかなって選んでいたんですが、やっぱり最初は松本隆作詞で細野晴臣作曲、天国のキス。
ゆるラジ。この番組は目指すは地域のホットコミュニケーションステージ、うるま市結婚式場ニュー3話、沖縄市の丘の上沖縄グランメールリゾートの提供と各所の温かい協力でお送りします。石底巻のユンタクランチボックス。さあ、昼ラジ火曜日、巻ママこと石底巻のユンタクランチボックス、 FM 小座のスタジオから、 FM 小座、FM ギノワン、FM那覇、3局同時生放送でお届けしています。ツイキャス、ユーストリーム、リスンラジオギノワンで聞いてくださっている皆さんもありがとうございます。いろいろとね、つぶやき、メッセージやり取りしながらね、放送時間じゃないところでもね、映像とかでもご一緒させていただいておりますが、さあ、もうね、オープニングちょっと喋りすぎちゃって、12時16分になってるから、めぐみちゃん確定しました。今日は曲は2曲でございますね。はい、そんな感じでございます。かけたかったな。でもいいよ、聖子ちゃんまたかけるからね、よろしくお願いします。今度カラオケで歌おうかな。さあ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 、メールアドレスもあるんでございますよ。こちらは、ひるラジリスナープレゼント1週間通してね、応募しています。あ、募集しています。応募してるって、募集してますよ。昨日からスタートしましたのは、カフーリゾート付着近藤ホテルのランチ券、ありがとうございます。2つのレストランからセレクトタイプよ、素敵よね。さあ、1つ目はワイン&ダイニングザ・オレンジです。東シナ海の絶景とともに沖縄食材をふんだんに使ったイタリアン、いかがですか。2つ目は琉球バーベキューブルーです。沖縄県産の和牛を使った焼肉やアレンジ料理を味わいながら、最上階からの大パノラマお楽しみください。もう晴れていれば、今ね、空気が乾燥しているってことは、空も綺麗に見えるってことでしょう。いいんじゃない。あ、ランチ券だね、これね。そうそうそう、ランチ召し上がっていただいて、夜も良ければいらしてくださいね星を昼から出そうとしていた巻ママでございます。カフーリゾート付着近藤ホテル、ランチまずは行っていらしていただいて、その後
ディナーも予約してみてくださいね。さあこちら今週いっぱい受け付けますが、今日がラッキーデーという方は今日ぜひね応募してみてください。メールアドレスはひるらじ12@gmail.com hiruraji 数字の12@gmail.com です。初めての方もねぜひ、送ってみてください。まずはね、一石二鳥スタイルで懸命にひるらじリスナープレゼントと書いてください。本文にはお名前、ご連絡先、ご希望のレストラン名書いてくださいね、忘れずに。メールアドレスはひるらじ12@gmail.com です。そして、先週のリスナープレゼントね、東南植物楽園さんレストランピースでございましたが、2組様決まりましたよ。当選したのは旧具志川市の俺さん、おめでとうございます。大塚健二さん、おめでとうございます。今30名分の拍手が聞こえたかと思いますよ。おめでとうね。また阿弥陀くじで決まるというね、これは変わらずね、3、4年、4年ぐらい、もう番組始まってどれぐらいになってるね、もうずっと阿弥陀くじですが、皆さんぜひご応募してくださいね。同じ方も当たるかもっていう時もあるのよ、この阿弥陀くじね。もちろん厳選なる抽選でございますので、皆さんぜひカフーリゾート付着コンドホテルのランチ券、ワイン&ダイニングザオレンジか琉球バーベキューブルー、ぜひご応募くださいね。ひるらじ12@gmail.com でお待ちしています。さあ前半のコーナーはっていきたいところなんですが、後半がね今日結構あるのよね、なのでっていうところですが、はい、いろいろと昨日切り抜きをいろいろしてまして、はい、最近雑誌はねデジタルで読むことが多くなりましたが、新聞紙はね紙で読むのがちょっと好きだなっていうところで、琉球新報の、1月28日の日曜日に手見た丸の、コーナーがあるんですが、こちら、もう27回目になるんですね。手見たのコーナーの面一面使って、やってますけど、そこに受験生応援してみた丸、桜酒と切に願ったということでありましたので、はい、こちらね、腹が減っては受験はできぬということで、食の面から応援したり、あと呼吸整え、ほっと一息、心リラックス面で応援したり、あとこれね、体、睡眠は取らなきゃ、眠る、ちゃんといい質のいい睡眠をということで、寝る子はできるというところでね、3つのコーナーに分けてということで、お送りしているところなんですが、もう私立大学は、二次試験もう終わったんですよね。でまたこれからっていうところもあると思いますが、これから私の娘も今受験生真っ最中のところで、絶賛受験生っていうところなんですが、国公立大学の前期試験が今月の24日25日かな、ね、で来月は沖縄県立高校の受験もありますしね、今追い込みで、ただ今追い込まなきゃいけないところで、この寒さでしょう、体が固まっちゃってもう涙涙っていう人がねたくさんいるわけよね。で、ちょっとこれね、腹が減っては受験はできないというところで、私もセンター試験前は特にもう果物結構高いんだけどさ、沖縄もういちごとかもう果物でビタミン取らせようと思って、結構お弁当にも果物多めに持たせたりとかしていたんですが、こちら、食のコーナー、朝から帰宅後に夕食を食べたり、ついつい夜食が多くなったり、受験生は食生活が崩れがちですよね。忙しい受験生でも簡単に作れて栄養満点の勝負飯について、こちら、上原、これなるみさんってお読みしていいのかしら、上原管理栄養士、素敵な笑顔の女性の、上原管理栄養士さんが教えてくださっています。まずおにぎりですが、おにぎりは最近の子どもたちは魚由来の油を取ることが少なく疲れやすくなっています。あ、そうなんだ。サバは DHA ドコサヘキサエン酸が豊富で、記憶力や発想力を高め脳の活性化を促します。
魚を食べると頭が良くなるという言われるゆえんです。野菜はビタミン C を多く含み、ストレスや疲れを和らげる効果があります。ごまのビタミン E には抗酸化作用があり、ストレスが原因で体内に溜まってしまう活性酸素を除去してくれますよ、ということで、おにぎりおすすめされているのは、サバ缶おにぎりです。あ、簡単そうだよね。材料はご飯おにぎり2個分、そして水煮のサバ缶、味付けされてないサバ缶ね、1個で、野菜お好みで、例えばからし菜とか、あとはからし菜って方言かな、からし菜とか、あと大根バーとかね、でごまお好みでって書いてあります。作り方は、塩漬けにしておいた葉野菜をみじん切りにしましょう。大根バーの場合は千切りしたものを塩もみし、水で洗い流して使います。お茶碗に入ったご飯にサバ缶を手でほぐしながら加えます。みじん切りにした葉野菜を入れ、軽く混ぜ合わせましょう。ごまを加えて混ぜ合わせて、お好みの大きさでおにぎりを作れば、これまた緑鮮やか、そして、どこさ、ヘキサエン酸、ね、DHA たっぷりの香りも香ばしいおにぎりがね、作れるということで、簡単ですね。これいいですよね。お好みでごま油を加えると風味が出ておすすめ。あ、私もいろんなものにごま油を加えて、料理のね、あまり上手なさをフォローしてもらってますよ、ごま油にね。で、こちら、そして、お汁、汁物、スープ、どんなものがいい？っていうことで、やっぱりうちなんちはカツオのお湯ですよね。カツオだしで取ったお湯、カチュー油です。味噌は受験生におすすめの調味料。夜は疲労回復と胃腸の働きを良くして、翌朝の便通のサポートをします。朝は活動するエネルギーのスイッチを入れて、記憶力や集中力をアップする働きがあるんですよ、と上原管理栄養士おっしゃってますね。梅干しには疲労回復と消化機能を整えるクエン酸が含まれています。他にも鰹節はタンパク質、煮干しはカルシウムを含み、成長期の子の体を作るので、ぜひ受験生でなくとも食べてほしい、ということで書いてありますが、そう、お汁はカーチューユーでございます。材料は梅干し1個、そう、梅干し入れるんですね。私入れてなかったな。梅干し1個、鰹節1つまみ。これはお好みで、濃い方がいいならね、たくさん入れてもいいと思います。私は結構多めに入れます。味噌はティースプーンの山盛り1杯。煮干しお好みで、お湯茶碗1杯ということで、これカーチョウユーはね、もうほんと万能よね。で、風邪ひいた時なんかは、おネギを入れたり、あと生姜をすって入れたりとかね。あと私は黒糖生姜、売ってるじゃないですか。あれをね、結構入れたりします。結構いい感じですよ。ね。おにぎり、サバ缶おにぎりとカーチューユー。栄養満点で簡単で、これどんなです？忙しい皆さんにもおすすめかもよね。受験生だけじゃなくてね。さあ、こんな風に、載っていますのでね、ぜひもっとご紹介したかったんですが、ちょっとお時間来てしまいましたので、で、どこさヘキサエンさんのこれ面白い記事が、34年前の合間祈願グッズ、琉球新報で調べてみました。そしたら、たまんの頭っていうことで載ってました。これ面白いですから、34年前のね、これ34年前って言ったら私たちぐらいじゃない、もしかしてね、これ、2018年1月28日日曜日のてみた26面琉球新報のコーナー、ぜひ皆さん、あのね、アーカイブから覗いてみてくださいね。で、ぜひ私も、皆さんもね、作ってみてください。私も今日ちょっと夜食にね、娘に作ってあげようかなと思っていますよ。さあ、それでは、2曲目断念して、CM 行ってから後半のちょっとだけ読んじゃうよ。今日は講演会のお知らせもあります。
石底巻のユンタクランチボックス。昼ラジ火曜日、巻ママこと石底巻のユンタクランチボックス。 FM コサのスタジオから FM コサ、FM ギノワン、FM 那覇、3局同時生放送でお届けしています。ツイキャス、ユーストリーム、リスンラジオギノワンからも皆様にお付き合いしていただいているようで本当にありがとうございます。皆さんからのね、おしゃべり、つぶやきとかもね、いただいていてありがとうございます。してからに、メールもね、リスナープレゼント。受付と一緒に募集していますよ。懸命に昼ラジリスナープレゼントと書いていただいて、花風リゾート付着コンドホテルのランチ券、一つ目ワイン&ダイニングザオレンジ、そして二つ目は琉球バーベキューブルーの、こちらどちらかを選んでいただいてメールでご応募できます。今週いっぱい受け付けていますが、今日いい日だなと思う方、ぜひね、応募してみてください。ひるらじ12@gmail.com で受け付けています。皆様からのメッセージ、今週いっぱいお待ちしていますよ。さあ、後半ですが、マキママがラジオで絵本や本を紹介しながら、ちょっとだけ読んじゃうよ、セレクトブックのコーナーです。さて、今週は今月の18日日曜日に沖縄市民会館のホールで開催されます。大ホールで開催されます。沖縄県子供の本研究会主催の第50回子供の本と児童文学講座、一人一人がみんな大切、絵本に託す願いと題して、今年度ね、いろいろと講演会ありましたが、最終講演、一番大きな講演となります。楠木茂のりさん、ね、絵本作家の楠木茂のりさんを招いての講演会が行われるということで、すごいですよね。絵本おこだでませんように福引き、メガネをかけたら、こういった絵本は大人をほろりとさせる絵本です。3年前に子供の本の学校の講師としてお迎えした時の反響は大きく、先生の絵本を読んだら我が子を抱きしめたくなった、わかりますね、子供の心に気づきませんでした、などなど、またお呼びしてくださいのラブコールが楠木茂則先生に多数寄せられました。今回児童文化講座での来沖が叶いました。幼稚園絵本大賞、 JBBY 賞、新見南吉童話賞など受賞作品も数多くあります。楠木茂則の世界存分に味わってくださいね、と。楠木先生結構若いんですよね。1961年徳島県生まれで、86年から徳島県立の公立小学校に教諭として教壇にお立ちになって、その間、鳴門市教育委員会や鳴門市立図書館の副館長も、出向で経験され、民間との共同運営をはじめ、公立図書館における読書活動の推進にずっと携わっていらしたということですから、絵本はじめ本のプロでもいらっしゃるんですよね、セレクトの。で、2011年に50歳を前に退職をなさいまして、作家として児童文学を中心とする創作活動、講演活動を本格的にスタートさせたということで、ねえ、もう皆さん、あ、この絵本なんだっていうのたくさんあると思います。1、2の三冠日、操作僕らは地球の子供、暖かい木。暖かい木は素敵な本ですね。モグラのサンディ、おこだでませんように。それから、友達やもんな僕ら。エンマの歯医者、お母ちゃんはーい。あ、見つけた。メガネをかけたら、虹、じいさん、鬼棒、他、多数ということ。たくさんありますので、ぜひぜひ皆さん、沖縄県子供の本研究会に問い合わせていただいて、お電話番号は 834-5776-098-834-5776 番、098-834-5776 番、また沖縄県子供の本研究会と検索していただければ、詳細とか電話番号とかね、すぐ出てきます。また TW ログでもね、
検索していただいて、詳しいことを今日載せますよということでしたので、ぜひぜひこちらね、検索していただきたいと思います。チケットね、残り、わずかになってきているそうなので、ぜひぜひ、2月18日日曜日、午後2時30分開場、そして午後3時開演ということになりますので、ぜひぜひ早めにね、皆さん応募していただけたらなと思います。さあ、そこで、今日は、沖縄県子供の本研究会、会長の平京子さんにね、沖縄子供の本研究会会長の平京子さんで、半田川図書館でも今、研究会が今運営しているということでね、図書師匠としても窓口にも立っていらっしゃる平京子さんセレクトでいくつかいただいたので、今週、来週とちょっとだけ読みながらご紹介してみたいなと思います。さあ、今週は、ね、2冊読みたかったんですが、ちょっとお時間の関係で1冊になりますかね。2012年、小学館から初版が発行されました。楠木重則作、樽石真子。失礼しました。こちらですね。もう1冊の方ですね。2008年、小学館から初版が発行された、楠木重則作、石井清隆へ。メガネをかけたら、あ、違いますね。失礼しました。あら、これ私、これ逆になってますね。あら、まあごめんなさいね。失礼しました。こちら、ちゃんと本を見てご紹介したいと思います。はい、合ってますかね。2008年に、小学館から初版が発行されて、楠木重則作、石井清隆、え、おこだれませんように。ご紹介したいと思います。ごめんなさいね。ちょっとごちゃごちゃになってしまいましたが、おこだれませんように。僕はいつも怒られる。家でも学校でも怒られる。お母ちゃんは仕事で時々帰りが遅い。そんな時、僕は妹と遊んでやる。けれど、そういう日に限って、妹はわがままを言う。こんなぐちゃぐちゃな折り紙なんか嫌や。お母ちゃんはもっと上手やもん。うるさい、妹のくせに。僕が怒ると、妹はすぐに泣く。そして、大抵お母ちゃんが帰ってくるまで泣いている。途中で休んで、お母ちゃんが帰ってきた途端に、また泣き出すこともある。妹が泣いた日は、必ずお母ちゃんに怒られる。また妹泣かして。妹のくせにわがままばっかり言うからや。まだ宿題してないの？妹と遊んでやってたからや。けれど、僕がそう言うと、お母ちゃんはもっと怒るに決まってる。だから、僕は黙って横を向く。横を向いて何も言わずに怒られる。ああ、僕はいつも怒られてばっかりよ。僕は学校でもよく怒られる。今日は休み時間にマー君とター君がサッカーの仲間に入れてくれへんかった。どうして仲間に入れてくれへんのや？と聞くと、お前はルールを知らんし乱暴やから仲間に入れてやらへん。と言われた。僕は悔しかったので、ああ、そうですか。こっちこそ頼まれても一緒に遊んでやらへんからな。と言うてやった。言いながら僕はマー君にキックをして、ター君にパンチをした。すぐに二人は泣き出した。先生がやってきて、僕だけが怒られた。またやったの？二人が先に意地悪言ったんや。暴力はいけません。でも仲間に入れてやらへんと言われたのは、僕の心がもらったパンチやで。けれど、僕が何か言うと先生はもっと怒るに決まってる。だから僕は黙って横を向く。横を向いて何も言わずに怒られる。ああ、僕はいつも怒られてばっかりや。
昨日も怒られたし、今日も怒られてる。きっと明日も怒られるやろ。ほんまは僕、ええ子やねーって言われたいんや。けれど、お母ちゃんも先生も僕を見るときはいつも怒った顔や。この前お母ちゃんに、そんな怒った顔しとったらシワが増えるで、と言うたらまた怒られた。僕はお母ちゃんにいつも綺麗でいてほしいのに。この前休み時間に大きな声で歌を歌っていたら、もう少し静かにしなさい、とまた怒られた。入学式の時は声が大きくて元気がええねって先生言ってくれたのに、僕はどないしたら怒られへんのやろ。僕はどないしたら褒めてもらえるのやろ。僕は悪い子なんやろか。せっかく小学校に入学したのに、せっかく一年生になったのに。7月7日、僕らは七夕様のお願いを短冊に書いた。マー君とター君はサッカー選手になれますように、ともちゃんはピアノが上手になりますようにと書いていた。僕は考えた。一番のお願いを考えた。一生懸命考えていると、はいよ、書きなさい、とまた怒られた。僕は小学校に入学してから教えてもらったひらがなで一番のお願いを書いた。ひらがな一つずつ心を込めて書いた。お香だでませんように。書き終わったのはいつものように僕が最後だった。ああ、また怒られる。そう思いながら僕は先生に短冊を渡した。先生はじっと短冊を見た。先生はずっと僕のお願いを見ていた。すると、あ、先生が泣いていた。先生、怒ってばっかりやったんやね。ごめんね。よう書けたね。ほんまに、ええ、お願いやね。先生が褒めてくれた。僕は驚いた。早速、お願いが叶ったからや。その日の夜、先生から電話があった。お母ちゃんは先生と長いこと話をしていた。電話が終わると、お母ちゃんがいつも妹にするみたいに僕を抱っこしてくれた。ごめんね。お母ちゃんも怒ってばっかりやったね。そう言いながらお母ちゃんはぎゅーっと抱きしめてくれた。妹が羨ましがるので僕が妹を抱っこしてやった。二人ともお母ちゃんの宝物屋で、そう言うとお母ちゃんは僕と妹をいつまでも抱っこしていてくれた。七夕様、ありがとう。ほんまにありがとう。今日僕はものすごく幸せです。お礼に僕もっともっとええ子になります。この子だでませんように表紙は横を向いて、どうせ僕の言うことなんか通じないんだっていう怒った顔をしてるんですよね。でもラストは七夕様にありがとうと言いながら、空を見上げながらね、ちょっと寝入っている、もうすんごく笑顔いっぱいで嬉しそうな顔に変わっていくね。僕のこの心境が絵とともに、そして言葉とともにスーッと入ってくる作品ですよね。後書きがあります。
必ず後書きをね書いていらっしゃるんです。楠木重則先生の後書き、後書き、怠れませんように。そう書かれた小さな短冊を見たとき、私は涙が出そうになりました。短冊を書いた男の子はいつも怒られているのでしょう。この子が楽しいと思ってしたことや、いいと思ってしたこともやりすぎてしまったり、その場にそぐわなかったり、あるいは大人の都合に合わないからと結果として怒られることになってしまうのかもしれません。でもこの子は誰よりもよくわかっているのです。自分は怒られてばかりいるということを。そして思っているのです。自分が怒られるようなことをしなければ、そこにはきっとお母さんの笑顔があり、褒めてくれる先生や仲間に入れてくれる友達がいるのだと。そんな思いを持ちながら、それをお母さんや先生や友達に言うのではなく、七夕様の短冊に一文字一文字懸命に書いた、おこだでませんように。ね、まだ1年生だからうまく書けていないこの短冊の文字が絵本にね大きく出てきますが、それがまた愛しいんですよね。この子にとってそれはまさに天に向けての祈りの言葉なのです。子供たち一人一人にその時々で揺れ動く心があります。そしてどの子の心の中にもこのお話の僕のような思いがあるのです。どうか私たち大人こそが、囚われのない素直な眼差しを持ち、子供たちの心の中にある祈りのような思いに気づくことができますように。ねえ、とっても素敵な後書き。この後書きを読むだけでも、この絵本を手に取って、選んでみてよかったなっていう気持ちになりますよね。ぜひ皆さん、この絵を見ながら、ね、言葉では説明できない絵だけの部分もありますので、ぜひ、あんたが図書館はじめ、ね、図書館、それから、書店でもね、皆さんぜひ自分の本になさりたいという方もいらっしゃいますでしょうし、あと、多分この作品はじめね、この講演会で、ね、売っていると思いますので、ぜひ皆さん、いらしていただきたいなと思います。2月18日日曜日、沖縄市民会館大ホールで行われます。午後3時からということで、前売りチケットの方がね結構お得だと思いますので、これ実際にどんな思いで絵本を書いていらっしゃるのかね、楠木先生の言葉でももしかしたら綴られるかもしれませんし、ぜひぜひ、私もね今回行けるんですよ、ちょっと嬉しくなっておりますが、で詳しいことは沖縄子どもの本研究会と検索していただいて、ね、予約なさってくださいね。各図書館とかね、公民館とかにもこの案内届いているかとは思うんですが、098-834-5776 でも受け付けているということです。また来週もね、ご紹介したいと思いますよ。今日はメガネをかけたらも持ってきていたんですが、このメガネをかけたらの本もいいんですよね。メガネをかけないといけなくなっちゃって、小学校低学年の女の子が主人公なんですが、お父さんお母さんメガネ屋さん先生たちね、メガネはいいんだよっていうことを伝えても、やっぱり本人が納得しないとっていうところで、後半ね、どんな風に、温かい心でみんなのね先生たちの心遣いで、どんな風にこの子がメガネを自信を持ってかけられるようになるかっていうこと、私も小学校2年生の時からメガネなので、この女の子の気持ちよくわかります。メガネの皆さん、メガネ女子メガネ男子の皆さんはよくわかるかもしれません。またお子さんがねメガネをかけないといけなくなってしまったという方も、この絵本一緒に読み聞かせね、お孫さんたちとも読み聞かせしてみるといいかもしれませんね。また来週も楠木重則先生の作品ご紹介したいと思います。以上、セレクトブックのコーナーでした。
生えたえごすよ、ちょうがなびら。ちょうや、年月の6日火曜日。旧暦では12月の21日。はい、とっても寒い冬になってますね。もうちびその時は、まあ一応寒いかね、ぐらいだったんですけどね。それ終わってから、ちょっと暖かくなったかなと思ったら急にね、この寒気の冷え込みで、お昼今ティダークワンクワンしてきましたよ。ここね、見上げるソロこの FM 小座のスタジオからなんだけど、風がとっても冷たいさね。オートバイで郵便配達ねしていらっしゃる皆さんも手が冷たいはずね。ありがとうございます。ここね、 FM 小座さんにもね、今ね郵便物届けてくださっていますけど、こんな風に外でお仕事をしていらっしゃる皆さんは特にね、寒いですから、寒いとこの手先もねちょっと赤切れしたりして痛かったりね、怪我もしやすくなります。でまたちょっと骨もねちょっとキシキシしちゃってちょっと転びやすくなったりしますので、関節曲げ伸ばししながらちょっとね時々リラックスタイムも入れながら頑張っていきましょうね。風邪ひいてないですか皆さん。ちょっとね先週ね、マキママ秋雨よ、いきなりダウン相談ね、だけども一日で回復させましたよ。だからやっぱり休養もね、ここで取らんといけんねっていう時にちゃんとやっとかないといけないかもしれませんね。さあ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 、元気に今週昼ラジ火曜日始めてまいりましょうかね。ダメごめよたさることよ。石底巻きのユンタクランチボックス。改めまして皆さんこんにちは、マーキーママやび。皆さん、1月のね最後の週お会いできなかったから、今日とっても楽しみに化粧も濃くしてきたようだ。ツイキャス用ストリームの皆さんは見れるかねって嘘ばっかりついているねマーキーママですけどね、いつもより薄いぐらいさね。でも今はナチュラルメイクがねいいっていうことですから、あんまり塗らないようにしたいなと思っていますよ。先日ねちょっと片付けを、先月の1月31日に発売されたアルバムからというところで、たくさんありますけどね、全曲もう50何曲ありますが、2曲目はハートのイヤリング、松本隆作詞、ホーランドローズこと佐野元春作曲でお届けしました。石底巻きのユンタクランチボックス。さあ寒いですねといただいてますメールですね、リスナープレゼントの応募と一緒にということで、まみ太郎です。まきさん、こねなちは。はい、こねなちはでございますよ。福島県出身の私でもこの寒さは応えますということで、びっくりマーク2つ、しかも大文字で、すっかりうちなんちゅの私です。インフルエンザ流行ってるのでお互い気をつけましょうねということで、インフルエンザね本当ですよね、まだ収束されてないのかなっていうところで、またこの寒さで一気に増えなければいいんだけれども、でも本当に蔓延しましたので結構ね、だから割と皆さん気をつけるように、絶対うつさない、うつらないっていう感じでねやってるから、私の周りではまだ一人もかかっていない感じなんですよね。これが少しずつ自分の周りからどんどん広がっていくといいなと思いますが。で、まみ太郎さんは、聖子ちゃんいいねということで、カラオケ行きたくなったさといただいていますよ。ぜひぜひね、カラオケ、聖子ちゃん、楽しんでください。これね、なんだったかな、初回限定発売で、そうそうそう、1980年、裸足の季節から、旅立ちはフリージアまで、アナログ EP 版で発売した、A 面、B 面の50曲を収録しているということで、あ、50何曲かと思ったら、50曲です。ね。で、完全生産限定版ということで、当時のままの音色な感じ、ね、デジタルリマスター版
っていうのなんだけど、その音色とかセコちゃんの声がね、懐かしいのに新鮮な気持ちにさせてくれるということで、ぜひぜひね、これ聞いてみんなでその世代、それからその世代ではないめぐみちゃんとかもね、聞いてもらって、ぜひ皆さんでね、行ければいいなと思いますよ。まみ太郎さんは、カフーリゾート付着コンドホテルランチ券、一つ目のワイン&ダイニングザ・オレンジに応募なさるということで、しっかりと入れておきますね。今週いっぱい応募していますので、昼ラジ12@gmail.com に皆さんお寄せくださいね。さあ、それでは昼ラジ火曜日、マキママとはここまでです。また来週ですね。明日はヤッコベイビーのマイタイムでお楽しみください。昼ラジ、この番組は目指すは地域のホットコミュニケーションステージ、うるま市結婚式場ニュー3話、沖縄市の丘の上沖縄グランメールリゾートの提供と各社の協力でお送りしました。